セレノア率いるウォルフォード軍と前回覇者マクスウェル軍が激闘を繰り広げた決勝戦はマクスウェル軍の勝利で幕を閉じた。敗れたものの新当主セレノアの戦いぶりは改めて人々にウォルフォート家の武威を印象づける結果となる。そして三国が集った式典と舞踏大会は盛況のうちに終了し、交流を終えた各国の代表はそれぞれ帰国の途に就くのであった。ご来賓のお見送りが本日最後の仕事です。すでにお分かりかとは思いますが、ああ気は抜かない。三国は微妙な均衡の上に成り立っているのだから。頼もしいよセレノア殿。僕はこのままノゼリア新鉱山の現場に詰める。いつでも訪ねてきてくれ。ごきげんようフレデリカ。二度と会わないことを願っているわ。なかなか無駄な時間だったよ。手柄自慢の式典に戦争ごっこ、いかにも古臭い王国グリンブルクらしい余興だ。おっと、兄さんに告げ口でもされたらかなわない。気にするな。僕たちは僕たちの仕事をしっかりやり遂げればいい。あの二人の非礼は詫びよう。得るものの多い一日だった。私もです、アブローラ将軍。結局負けた。先輩エグサムのせいだ。面白い勝負だった。またいつか手合わせしたいものだな。世話になった。シモン殿にもヨシナに。はい、必ず。お揃いのようですな。皆様方の船にはグリンブルクの名産品を詰めるだけ詰ませていただきました。レグナ王からのささやかな友好と感謝の証でございます。そいつはいい。少しは来た甲斐があった。その品々は我らが潮の女神に捧げます。教皇様もお喜びになられることだ。ウォルフォート公、たった今レグナ王より貴公に特命が下されました。グリンブルク王国の返礼施設として帰国船に同乗せよと。返礼施設、つまり王の名代として相手国に出向き式典に参加いただいた礼を述べよということですか。王名とあらば喜んで。しかしエスフロストとハイサンド、どちらに向かえばよいのですか。王はウォルフォート公の判断に任せると仰せでした。もう片方の国にはウォルフォート家と同じグリンブルクの御三家ファルクス公が向かわれます。
なぜ私には声がかからないのだ。我がテリオール家も御三家なのに。進化としての器と忠義の差だろう。日頃の行いを振り返ってみるか。セレノア殿、シモン殿譲りの戦いぶりしかと見せてもらった。一方は私が引き受ける。どちらに行くかは貴公に任せる。見聞を広め、御三家の筆頭にふさわしい立派な当主になってください。ランドロイ殿、マクスウェル殿、ありがとうございます。若様、王はあえてあなたに判断を任された。その意味はお分かりですね。レグナ王は私の考え方を見るおつもりなのだろう。初めての外遊先にどちらの国をなぜ選ぶのか。はい、今は両国ともに友好状態にあるゆえ、どちらに向かっても大きな問題はないでしょう。しかし今後三国の関係がどう変化するかは分かりません。その国を選んだことはウォルフォート家の行く末に少なからず影響を及ぼす可能性があります。確かに慎重に考えねばな。ベネディクト、新年の天秤を用意してくれ。どちらの国に向かうべきか意見を集め、新年の天秤で決める。かしこまりました。
この命託します。終わらせましょう。俺は負けん。行きます。行こう。はあ、冷静に行きましょう。学んだ力、今こそ。私の魔法で、これなら勝てます。正しいと思える世のために。参ります。制してみせましょう。終わりです。誇りを胸に。危ない。ウォルホートの名にかけて。終わりだ。行きますか。終わらせましょう。炎よ。参ります。つけあり。はっ、ガラ空きだ。勝つぞ。この槍を受けよ。見たか。制してみせましょう。
わりです。行きますか。これで傷を。ありがとうございます。どこから攻めるか。とどめ。選ばれたからには。俺は負けん。逃がさん。して見せましょう。あとは任せろ。しまった。ウォルホートの名にかけて。とどめ。今だ。ウォルホート家の当主として俺が相手だ。
俺が盾になる。これで傷を。迷いなく進むために。しまった。よっ、いきます。私の魔法で。よっ、どうする。やっ、ガラ空きだ。奪えば決まった。ウォルホートの名にかけて。俺が盾になる。行きますか。傷を癒して。ありがとうございます。行きます。炎よ。どうする。もらった。仕留めます。
ダメ！捕らえた。なら、いいところに。負けられない。やっ！厳しいですね。回復します。腕が鳴るぜ。とどめだ。終わらせましょう。この槍を受けよ。仕留めます。それ。さあ、行こう。終わりだ。手応えあり。ガラ空きだ。回復はお任せを。回復します。嬉しいです。学んだ力、今こそ。まだまだ。押し通るぞ。どうする？行きます。ウォルホートの名にかけて受けてみよう。行きます。冷静に行きましょう。これで傷を。ボンネキル、かかってこい。まだいける。行きます。それ。もう一丁。
そのようなわけでセレノア様は返礼施設の退任を仰せつかった。エスフロスト公国と聖ハイサンド大教国、どちらに向かうべきか意見を聞かせてもらいたい。そして新年の天秤の前で各々の判断を示してほしい。私はその結果に従って進むべき道を決めようと思う。多数決を取るというのか。はい、全員の意見に耳を傾け共に歩いていく。それがウォルホート家なのです。この天秤にかけて皆で選んだ道ならば、どんな道であろうと私は当主の責任を全うします。本当に大したやつだよお前は。セレノア様のお覚悟は分かりました。よし、決めた。俺もこの外遊についていく。もちろんお忍びでな。だから先導は任せるぞ、ウォルホート公。王子、そんな勝手な。お前は残ってもいいぞ。お供します。私はロラン王子の親衛隊ですから。わかりました、共に行きましょう。ちょうど新年のコインと同じ人数になりましたね。セレノア様が初めて天秤に問おうとされた時に偶然7人が揃うなんて、なんだか不思議ですね。偶然ではないさ。おそらく我々は共に歩む運命なのだ。ええ、きっとそうだ。では若様、皆に1枚ずつ新年のコインを渡してください。わかった。皆それぞれ思うところを話してもらいたい。しかる後、新年の天秤にコインを乗せ、ウォルホート家が進むべき進路を決めよう。
若。なあ、セレノワ様、それでは。確かに。心に留めておきましょう。セレノア。それで、確かに。セレノワ様、確かに意志は固まりました。セレノア様、それに セレノア殿、では投票を始めよう。
エスフロスト公国と聖ハイサンド大教国、どちらの国に向かうか、それぞれの信念を天秤に預けてくれ。若様のご意見に。異論はありません。良い説得でした。セレノア様のご意見に。信念の天秤よ、我らの選んだ道を示せ。道は定められた。我らはエスフロスト公国へ向かう。よし、ウォルホート家はエスフロスト公国へ向かう。みな、この道が我らにとって正しいものとなるよう力を尽くしてもらいたい。パトリアト殿、我らはエスフォルスト公国に向かいます。承知しました。では王の名代としてグスタドルフ総帥に感謝と友好の意をお伝えください。貴公が我が国を選んでくれたこと、グスタドルフ総帥にお伝えしよう。頼もしい妹婿を持ったと喜ばれることだろう。私も総帥閣下にお会いするのが楽しみです。最悪ね、またこの女と一緒なんて。まったくだ、せっかくの土産が腐りそうだ。フレデリカ、あなたはウォルホート城に残った方がいいのでは。大丈夫です。共に参ります。